はい、じゃあこれからね、もうちょっと南の方に行って、ちかちゃんのね、お家の前撮って、また違うところへ行きたいと思います。イエーイ、飯だ、飯。今何時ですか？1時です。今日お店は2時15分ラストオーダーってなってたけど、どうかな？ダイビングやってたんだ。あー、なるほど。グランブルだ。じゃあ違うよ、もっと向こうだよ。まだ合ってる。伊豆だからね、もうちょっと南だね。あ、そうか、それグランブルの聖地行こうよと思うと、もっと南行かなかんのか。そうだね。ちょっと遠いな。でもまあ全然ありかなみたいな。ここまで来たら逆に遠くはないけど、ここからだったらな。なるほどなるほど。っていうあれだよね、もう動画撮ってるからそのお金のやり取りも入ってるよねみたいな。まあ切っとけばいい。スパッ。いや大丈夫、あの頭は入ってない、終わりの日にしか入ってないから大丈夫。沖田氏君があのセコい人じゃないっていうのがよく分かる。そこまでセコい人じゃないよから入ってる。確かもう一回掘り起こそうか。今でも今ペイペイとかラインペイとかだと割り勘っていう、あ、そっか、なんかあったあったあった、それこそ1円単位でもきっちり割れる。めんどくせえからいいよ。そう、あの細かい人にも優しくなってるね。これ多分ね、細かい人多分一応飯しかないと思う俺。性格的な問題で嫌だ。なんか後々ごたごたになるの嫌ですもん、ね、だからただで、あの生産した人にちょっとプラスアルファ払いになって生産代みたいな感じで、次いいじゃん、10円単位とか100円単位なんかあげたらやんな。めんどくさい。だったら一人で行けってなりますよ、めんどくさいみたいな。1円単位まで来ると本当イラッとしかしない。いや、あの、ね、本人が持ってるならいいけど、持ってなかったら多いみたいな、そこはもう我慢してくれみたいな。もう、ね、1736円ですかさ、もう1800円でええやみたいな。そうですね、僕も割とそういうタイプ。それで100円玉なかったら無事別に2000円でええやみたいな。それかなんか今度ジュースおごってくれんだから。飯食べた後だったらその外出て自販機でじゃあこれちょっと行ってジュースみんなで出すとかさ、そんでいいんじゃないみたいな。いいですよ。そんなしこたまめんどくさいことしんでも。これトンネル？トンネルだけどそこじゃないんだね。何が？もう一個奥にトンネルがあるから。あ、これトンネルじゃない。トンネルだけどトンネルじゃない。トンネルじゃないというかトンネルだ、行けても行けないけどね。出口側は。あのトンネルを越えると雪が降ってんの。雪国じゃん。ここにもトンネルある。僕も。僕。ぽいよね、そういう感じでしたね。ようこそ北伊豆。伊豆じゃないってことか。南の南伊豆がある。あの看板も意外とね、オタクどもにはあの有名な看板でやってる。結局みんなここを通って行くからね、南の。ああ、なるほど。あ、グランブル。グランブル。今日は聖地巡りはグランブルだっけ。あ、そうだったかな。うん、そうだったような気が。ブレブレやもん。みんながやってることやっても仕方ないって言ったの君じゃない？まあ確かに確かに。だってグランブルの聖地って言ったら多分女子しか行かないよね。え、あの要は実写版やったから。ああ、実写版で行ける聖地的な。うん。ライバー多いね。まあ日曜日だしな。はあ、でもこの距離、ね、日曜日めっちゃ多いよ。関東勢だったらこの距離でもなんとか全然来ると思う。日帰りできますか。日帰りできるよね、この距離なら。300だったら余裕じゃね。多分行きますね。500まで日帰り行けるよ。うんうん。ギリ500ギリですね。さあ、このトンネルを越えたら伊豆の国。よくね、あの車載動画とかね、上げる人はね、こっから大体撮るからね。あ、トンネルから。そう、この先の信号を曲がったところが、まあよく見る風景みたいな感じだよね。あの、聖地巡礼してる人からしたら。まあ、今日ね、聖地巡礼じゃないんで、まっすぐ右、左、左、あ、右、左じゃない、右だよ。橋持つ方、右です、右です。左行ったら日盛山行っちゃいます。何山？日盛山、さっきの迂回経路。あー、あー、納得。ね、この
で交差点を曲がったらいよいよ西浦の方に入ってきます。水戸だね。水戸へ。淡島、水戸、大瀬崎で、確かグランブルだからもっとさっきの伊豆の方だっけだったはず。ここはもうずっとね、海沿いずっと行ける道なんで、あの普通にツーリングスポット、バイクのツーリングスポットでもあるんで、結構景色はいいんですよ、本当に。原付で走ると気持ちよさそうだよね、うん、あれ、なんか水がないぞ。引き潮なんじゃない。引き潮なんじゃない、うん、引き潮っぽいな。で、ね、こっから結構道中いろんなね、ラブライブ関連のものがあるんで、いろいろ喋っていこうかな。じゃあここからはランカー君にバトンタッチということでよろしいですか。頑張ります。はい、じゃあね、まずね、ここよく、ね、皆さんが曲がってくるさっきの交差点を通り過ぎて、まず最初に見えてくるのがね、マリちゃんのお家の淡島のマリンパークのホテル側が確かここ曲がった先ぐらいで見えたはずなんですよ。へえ、ま、めっちゃまだ先だけど、今の言い方はもうすぐだからね、言い方だけど。ここじゃなかった、もう一個先だった、もうちょっと先だ、ね、もうちょい先だった。あ、でも雰囲気的にそういう、そう、あのちょうど曲がったところが開けてたはずなんだよ、で見えたんだよね。いや、喋れよ。頑張るわ。で、マリちゃんのね、今ね、多分ね、お家がね、ちょうど目の前、これダッシュ、ダッシュしたやつ。そこは違う、ダッシュはその目の前の山の中にある。はぁ、そう、淡島のマリンパークっていうか、あの淡島自体の中にその神社があって、で、皆さん、ね、アニメのアクアのみんながね、そこで階段ダッシュのトレーニングをするっていう、実際にダッシュしたことありますけど、死にます。結構上まで行くんで、マジで死にます。もうね、途中途中でね、あのアニメの描写にもあったけど、頑張ってとかいろいろね、立ち感もある、あ、実際にもある。で、今右手に見えてるのが淡島、ちょっと画面ではちょっとね、もうちょい行ったら見えるはず。見切れてるけど。え、今入ったかな。目の前に、はい、淡島の、あ、すげえ、すげえ見えてる。で、ちょっと右手に見切れてるかもしれないけど、ホテルみたいな大きな建物が、あれがマリちゃんの家ですね。でけえ、あそこでマリちゃんは住んでます。マリちゃんでかいな、綺麗だね。でも、もう少し行くと、その淡島に渡る渡し船のところがあるんですけど、その渡し船もですね、またあのアクアのラッピングがしてあるんですよ。へー。で、向こうの淡島のホテル専用の船っていうのもあって、それはホテルに確か泊まらないと乗れなかったのかな。あ、なるほど。宿泊者用。宿泊者用で、普通の人が乗れるのは淡島マリンパークに行く、あの渡し船。なるほど。こちら駐車場ですね、右手。駐車場だ。はい、ここからみんな乗ってきます。めっちゃ止まってんだけど。めっちゃスルーするけどね、今は。1日500円ぐらいだったかな、確か。うーん、乗り放題、止め放題、止め放題、あ、駐車場代がね、駐車場代止め放題。そこをスルーしてどこ行くの、僕らは。僕らはですね、今から行くさ、あの子さ、ほのかちゃんじゃなくて、それはミューズだ、それはミューズだ、それはミューズだ、それはないわ。リーダー誰やったっけって言ってた。怒られるファイトだよ。それはほのかだよ、ファイトだよ、ほのかだよ。チカちゃん、チカちゃん、チカちゃんだよ。ピカッチのお家がそろそろではない、もうちょい先だね。また先ですね。あ、すごいね。さあ、この海沿いのね、道をね、どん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 進んでいくんですけど、まあ本当にこの道中もね、キャラクターがね、通学してた設定になってるのかな。実際バス通学の子とかもいるんで。まあ内浦湾ですか。そう、内浦湾。綺麗ですね。で、このバスもね、東海バスさんっていうところのバスさん、バスなんですけど、東
東海バスもあのラブライブ のラッピングバスを3台持ってたのかな。うん、3台だね。その3台が一応ここを走ってるんで、まあ運が良ければすれ違うかもしれないです。見えたらラッキー。見えたらラッキー。工場行けんじゃない？定理所に行って、電話して工場行けんじゃない？営業所にね、直接乗り込んで、ね、直接止まってますかみたいな。飯あるよ、やってるみたいな。飯あるよ、電話しようか。釣りしてますね。結構ね、ここね、釣り人多いんですよ。ちっちゃい頃あのアジ釣りに来たりとかして、ほうほう、まあ釣れなかったですけどね。釣れなかった、釣れなかった。ダメじゃん。中田さんと同じく坊主みたいな。あーうまいね。なかなか今のはうまかった。あれ俺らどこ行くんだっけ。山屋さん。山屋って今駐車場なかった。今違うです、あそこじゃなくてもっと奥にあるんです。どういうこと、行けやな。どういうこと、もっと奥です。全然まだ奥です。今山屋の駐車場って書いてあるんだよね。じゃない、そこの、あの、何同じ名前なだけで全然違うんで、もっと奥です。そういうことね、名前が一緒なんだ、はい、正月だった。正月さんはね、また後で、後でケーキ屋さんなんでね。ケーキは2個食えないよね。やっぱり今目の前、ちょうど何が、ちかちゃんのお家です。安田屋旅館。あでかい。日帰り温泉もやってたのかな。いい家だな。カンパス入れずに目の前が水戸市。ようちゃんがね、水戸市のあのー、なんだっけ、あの子。なんだっけ。うちっちだ。うちっちのいるところでもあります。なんか、ね、動物なんだったっけな、アザラシだったかな。オットセイだったかな。その辺のね、着ぐるみを着て、MV にも出てたりとかしてたんで、はいはい、さあ、それを過ぎるとまた間髪入れずに、今度ここの左手に案内所、よく誕生日とかそういうので、ね、飾ってたりとかするし、ここに一応マップとかも置いてあるんで。ほうほうほう。駐車場でかになってない？駐車場あんなもんです。あんな感じだったっけ、はい、もうちょっとです。ゲートボールがするところだけちょっと確保してあってってやつですね、はい、でさらに左手ちょっと見切れるんですけど、マリちゃんが転んだ石があるところです。すげえところで拾ってきますね。さらに右手の山の上、スクールアイドル部を作るっていう時に部活紹介の動画を撮ってた山になります。はあ、すげえよく覚えてんな。ね、結構上まで行くと綺麗な写真撮れたりとかするんですよね。まあ、ちょっと前までは駐車場使えたんですけど、今は使えなかったけどですね。で、ここ、J ナンスンのオモスっていうところで、みかん売ってます。ぜひ買ってってあげてください。帰り寄ります。だから今、パッと見た感じ、ぬいぐるみとか、そうです。いっぱいやってました。去年、前買ったな。みかん食べたい。みかんね、こっちはまた別。みかんの箱がね、ちかちゃんの、からになってたりとかするんでね。ちかちゃん、映ってたよね、確かね。そうそう。で、そのまままっすぐ行ってください。ちなみにこの信号を右に行くとアクアのみんなの学校がこの山の上にあります。長井浜中学校だね。そうだね、山の上なんだ。山の上にあるんですよ。中腹だね、どっちかって言うね。ああなるほどなるほど、うん、てかそれよりもすごいのはあそこのあれだよね、消防かなんかの、うん、ね、岩を削って作ってあるとか、うん、いや掘ってるよねあれ。すげえなあれ。あそこなんか防空壕、防空壕っぽいよな。あっちにも左側にもあるから。すげえ。防空壕の跡。うん、防空壕走行に変えたって感じじゃない、うん、どっちかって言ったら。防空壕の中に作っちゃったみたいな。うん。もったいないみたいな感じだ。もったいない。すげえな、これ。あっちもあるもんね、ちっちゃい。ほんとだ。2つある。めちゃくちゃ頑張った。3つもあった。3つある。すごい。飛んでるのはなかった。いや、そんなことない。はい。で、ここをね、ずーっとまっすぐ行くと、海沿いの道になるんですけど、ここから先、あまり聖地はないんですよね。もうここまでなんですよ。で、まあここから先ちょっとアンテナじゃないですけど、海のステージっていうのがありまして、こちらラブライブ推してるお店でもあるし、海が超綺麗なんで、ぜひ食べていってみてはどうでしょうか。ね、結構海綺麗なところでお食事できるんで、はい。で、これぐるーっと回ってもらって、またしばらく。ちょっとね、
道がね、この先ね、確か狭くなってるはずなんでね、そこだけちょっと注意してもらって、カメラを右に振りたい。いい景色なのに。車、動画で見てもらえない、来なかった。あ、君の目で確かめて。そこはもうやっぱりね、見に来てなんぼよ。そこまで映しちゃうとね、楽しみがなくなっちゃいますからね。行かなくなっちゃうやん。それで全くしまっちゃ困る。そう、やっぱりね、僕らの動画ってのは、そのやっぱりリスナーの方が、ああ、よかったって思って、行こうかなって思う動画にしたいんで、すげえ目が撮ってるよね、船の上で。何あれ？何してんのあれ？確かね、ここね、釣り堀だったはずなんですよ。いや、釣り堀だろ、あれ、どう見ても。バイクもいっぱいいますね。バイカー。結構ここ、バイカー、昔からなんですけど、ツーリングスポットなんで。かなりね、景色綺麗ですもん。景色がね、海沿いずっと走れるんで、この道。ここで泊まってみたいよねって感じはね。そんなやつがいいか多いからやっぱりってなっちゃうね。で、こっから先がね、ほんとちょっと狭いんで気をつけてください。おすげえ、伐採されまくってるけど。バッサバッサ、何すんだろうこれ。あ、でもこれ前来た時よりかは広くなってる。すっげえ、ここなんかこの階、このなんだろう、岩場の場所でなんか取れそうだよね。取っちゃダメだけど。取っちゃダメ、漁業権ないから。みんな漁業権ないけど取ろうとするからね。もう本当にね、反対だからね。さあ、ここをね、ずっとね、行ってもらうとですね、水が全くない。今日、干潮だね、今本当に干上がってるね。うん、あの島またね、浮いてるもんな感じ。浮いてますね。あの島、どの島もやねんって話だけど。見てる人は。画角に映ってね。どれみたいな。気になる方はぜひ見て。詳しく知りたい方はね、来い。ぜひ現地も、ね、現地で来て、やっぱ現地で楽しまないと。見て感じて。そう、見て感じて触れて遊んでいく。そう、そしてお金使え。そう、いっぱいお金ね。海鮮類本当に美味しいんで、ぜひいろんなお店で食べてもらって。胃袋一つじゃ足りないんで、もう前日の晩からね、食事抜いて、たくさん食べてもらえて、コンディション整えて。そう、コンディション整えて。食事を抜くってのは食べれなくなるからね、ほんとダメなんだよね。それなり、普通に、ちょっと抑えるぐらいでちょうどいい。山屋さん、まだ、もうちょい、うん、あとね、何キロぐらいだろう。何キロ？何キロでもないか。あと3キロ。キロじゃねえかよ。ここにも JA ナンスあるよ。ここにも JA ナンス。閉まってるけどね。JA だからね。日曜日休みだからね。西浦みかんのふるさと。そう、西浦みかんのみかん畑が、一応これね、この山の上にあります。ラララサンビーチって。ここラララサンビーチすごく綺麗な砂浜なんで。あ、ほんとだ、すげえ。バーベキューもあるしね。人もちろんですよね。ラララサンビーチがグランブル？いや、ちょっとわからないですけど、一応そこの左で、はい、山屋さんです。どうしたらいいのこれ。ちょっと今人が立ってるそこ右手のところ、駐車場。え、ここ右。あ、右。あ、残念。僕右でもいい。ここ右でもいい。後ろのことごめんね。君止まっちゃった。で、有料？有料だけど、右側だったら無料だから。そう。ああ、でもないよ。あ、バイクどいたから、あそこ。バイクどいたから行ける。はいはい。でもめっちゃ真ん中にいるからね。その奥は？奥でもいいよ。奥空いてる。ランウェイの隣が空いてる。はいはい。そっちの方がいいかな。そっちがいいと思う。10がいいかな。はい、じゃあ現地着きました。なんかやってる。なんかやってますね。消防だね。消防訓練だな。だから救急車がいる。あ、で、奥にいっぱいいるわ。1台しか見えなかった。救急どころじゃなかったね。あれ何台、何人乗ってきたって感じだね、今の。それだと機材乗らない人。到着。はい、到着です。やり直す。ちょっとずれた。やり直す。やり直し。はい、出発。結構ね、並んでるね。並んでらっしゃいますね。お昼時だからね。ちょっとまあでも2時15分ラストオーダーだから、それに間に合えばいいですけどね。オッケー、どれ到着。到着しました。はい、じゃあ飯食べてきます。はい。何も言うこともなく、どう？美味しかったよって言ってもいいし、別に。これ何、右行くとどうなるの、長尾くん。え、ずっと
あの海沿い走っていくだけだよ。逆にそっちもありじゃない？ほう。どう思う？うん、行ってもいいけど俺こっから先行ったことないから知らん。ワンちゃん行く？よし、こう。一回行ってみますか。物はちゃん、ね、あ、行くわ、いたー。完全に見切れとった今。車で見えないっけ？そう。あそこの角入られたら分かんないね。多分今は、右はいいはず。左もオーライ。オーラじゃないことはどんなんだ。じゃあ伊豆の国へゴーみたいな感じだこれ。これ南行くと伊豆？南伊豆だよね。南伊豆になりますね。でもまだ伊豆半島のまだあの北側だけどね。付け根っていうの。まだ付け根です。まだ全然付け根。広域。まだ沼津市じゃん。そうだよ。まだ沼津市です、ね。全然いいんじゃないこれ。まだ全然北だよ。まだ1時半だし。まだですか。海辺を堪能しようぜ。なるほど。別に今日聖地巡礼してるわけじゃないから。ちょっといろいろ回りたいだけだしね。沼津を巡ってるだけだからね。聖地巡り。だって、あれじゃん、何の準備もしずに来てるからね、今日。ラブライブサンシャイン、聖地とはいえみたいな。本当はそんなに準備はしてないの。この画面がここだからねとかっていうの全くしてないから。来た店入ろうか。そうですね。でピーンと来た、ね、店がね、来るまでにね、うん、直線距離で16キロある。どういうこと？え、こっから先だって断崖絶壁っていうか、海沿いだから。海沿いのただの民家だから。民家？民家？漁師町ってこと？漁師町だね。確かにこの、なんかこの辺までなさそうなんだよな。何もない。ないよ。そのさっき左下の窪地？うん、っていうの、そこにやっとあるぐらい。ここにワンがあるよ。あ、ワン、ワン、ちっちゃいワンだよね。そこにちょっと海鮮丼屋さんがあるかなぐらい。今調べたら、まあ、そこまではない、ただの道。道、うん、微妙だな。そうすると微妙だな。あ、戻るならいいって感じ。戻るんだったらもうすぐ戻った方がいいと思う。結構長い。直線で16キロだからね。いや、くねくねしてる。くねくねしたらもっと長いよ。もっと長いですね。ただ問題はね、戻る場所がない。この辺全部詰められてるもんな。だるま山、すごい山だ。なんかちょい、なんかあるね。焼き芋って書いてある。ドーンって書いてない。でもなんか飯屋にはあんま見え方ない。お土産屋さんっぽかったね。ほんと水がない。船浮いてるっていうの置いてあるって。仮置き中みたいな感じ。ちょっと入ってね。まあでも道的にはワルジさんの好きそうなくね道だけどね。嫌いでもないけど、別に そんな好きでもないな。ちょっと幅が狭い。幅はあんま気にしないけど、ね。あ、そうだ。車が通れたら別になんとも思わない。まあ、行ってしょうもないな、しゃあないんだよな。一番意味がないんだよな。そうですね。戻った方がいいかもしれない。そうだね。景色は綺麗なんだけど。この先にね、ゴールが見えてるならありだなと思うけど、まだ見えてないっていう。すごい。むしろあれだよね、脱線してる可能性高いんだよね。すごいね、ここは。おーおーおー、すごいね。もうこのまま行ったらグランブルの聖地だよっていうんだったら、それはそれでありだけどね。そっちはそっちでまた調べてないでしょ。何にもしてないから。
選択肢は U ターンかな。どこで？なんとなくこう行けそうなところでなんとか行くしかない。これ？これ？まあでもガソリンスタンドが、あの船のガソリンとかそういうのいるな感じで、ね。船のガソリン。いや船ガソリンだから経由か。そういうの売らなきゃいけない。このハーリーとかどこにもないんだよね。ちょっとハーリーよってか。借りていくしかない。これね、誰もいないから大丈夫ですね。左はオーライ。一つ行けないから。なんか微妙。一つは無理。一つは無理。もうちょっと入れよかった。反対側も来てます。大丈夫です。よいしょ。よっこらせ。17,500個。とりあえず、あれですね、2階に屋さんまでとりあえず。何数まで戻ろう。何数まで戻りましょう。剣道なんだ。歩道じゃないわな、すっげー、すっげー景色。通学路って書いてあるよ、通学路ですか、ここって書いてあった今。はぁ、バスで通学してる子はいるだろう。なるほど、いい景色だ。景色はいいんだけどね。めっちゃ景色いいんだけどな。あそこにイケスがあるってことは、でもイケスに餌を撒くじゃん、イケス用のやつに。でも別にあの水が濁らないようにって下が入ってるわけだから、開いてるとか網になってるから、うん、餌はその下に落ちてくじゃん、うん、てかそれを狙った小魚とかその大型の魚とか来るから、うん、意外とイケスの外って魚釣れるんだよね。あ、なるほど。イケスは使ってないし、イカ釣りの周りも魚いるから意外と穴なんだよね。なるほど。だから結構釣ってる人がいるっていう、寄ってくるのは分かってるからさ、その魚に人も寄ってくるみたいな。うん、ほんとその通りみたいな。もうもうその通りとしか言いようがない、ね、でもあんまイケスの付近に針垂らすとね、イケスの今度ロープに引っかかるからね。そう、それがあるから本当にキャッキャに攻めることはない。キャッキャに攻めるっていうか、まあ、修行はそれはやらないよね。もうあの疑われるから。疑われるのもあるし、あんまり、まあ、考えとしてはありえない話だよね。あそこまで行って釣れるからいいよね。いいですね。二級河川か。浮かせだね。打ち込みじゃない。焼き鳥って書いてある。焼き芋。焼き鳥。なんだろう。なんだろう。定食屋さん。なんだろうしか言えなかった。大谷。トイレの貸し出しはしておりません。燃料入れるで貸してくださいやったら、それも怪しいんじゃない。だからダメなの。うん、多分。だったら別にここで入れなくてもいいやとなっちゃうからね。めっちゃいいわ。まあ切羽詰まなきゃいいやないんじゃない、うん、ガソリンが。あくまでガソリンだけみたいな。そうか、ということでね、山屋さん、なんか何、早めに終わったってこと？人数的に終了？あの、そうだね、人数的に終了ってやつだね。その、町の人とか、そういうのを含めて。らしい。ご飯がなくなるパターンかな、それ。ああ、そういうのもあるかもしれない。ラーメン屋さんと麺がなくなったら、スープがなくなったら終了みたいな、そんな感じあるじゃん。もしくはラストオーダーだよね。え、でも2時半じゃなかったの？2時15分ならそうだ。だからそうだ。だからそれ以上に人がいたってことだ。多分そういうことですね。まあ、営業時間外になっちゃう。今から受付やっちゃうと。なるほど。注文してると。あー、なるほどね。なんとも言いづらいとこだよね。すげえな。そんなことある。ありました。
な対応が失敗したんだろうな。まあそうですね、切らなきゃいけないところでってやつだよね。そんなことあるな。やっぱ回転率が遅かったり、食べちゃうとなって話だよね、うん、結局は。お好み焼きなんで、まあ、毎回焼かなきゃいけない。お好み焼きの道頓堀か、はい、はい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 。ってかさっきの鬼滅ってよく言うけど鬼滅好きなの？まあいろいろコラボしてるんで、コラボしてるとかあったら行ってみたいな。あー、ほんとオタクチョロエで入ってるっていうことだね、君も。まあ今だと、銀だこ、ま、ね、銀だこでもコラボしてたり、あとくら寿司でコラボしていたり。はいはい、鬼滅はね、もうね、逆にどんだけコラボすんねんっていうぐらいコラボがいっぱいあるからね、鬼滅は今。ララサンビーチね、綺麗だったよね、写真見たら。ララサンビーチものすごい綺麗ですよ。1回700円ってことですか？1回700円ですよ。サンビーチだからな、ダイバー専用マン。そう、ダイバーだよね、この辺は。まあ、とりあえず JA 南寸だかなんかで行って、みかん買って、ね、なんだって、もう一回言って。オモス。オモス？オモスって、天なのか、わからんけど。あ、前行ったとこだな、多分な。てかさ、もう10月入ったのに彼岸花が咲いてるってすごいよね。すごいですね。だいぶ遅れてるよね、彼岸花。9月なのよ、本来。暑すぎて。ちょっと時期はずれてる。今年って暑かったのかって言ったの？暑かった、暑かったよ。微妙でも何でもねえ。っていうのも、あの、なんか外に出る機会が、やっぱ例年より低く。あ、まあね。あ、まあ確かにそれはあるな。だからなんか暑く、まあ暑い中に出てた時間帯が、まあいつもより、まあ毎年に比べて少なかったっていうのもあって、なんか気づいたらなんか涼しくなった。まだ涼しくないけどな。そうですね、日中はまあちょっと、まあ、日中は暑いよね。ちょっとは暑いなっていう。ちょっと朝方寒いかなっていう。まあまあ朝は、朝晩はね、だいぶこの暑さも和らいで。確かに鏡がないからちょっと怖い。ここ本当に狭いって気をつけて走ってください。めっちゃブラインドだね、うん、これ夜はやだね。夜はライトがあるから。夜はね、むしろ見やすい。あ、そうなの。対向車のライトが分かるから。ただ問題は自転車がいっぱい走ってるから怪しいよね。あいつらライトつけてるか。親切にエサついてるけど、うん、人生考えてる人がいいだろうね。人生考えないとつけたらなさそうじゃない。いや、なんか2号の5番みたいな感じに人が見てる。そんな発想しないよね、これを見て。2号の5番ってなかなかないと思う。飛び石かなっていうぐらいかな。なんかその石で渡っていけそうみたいな。あ、なるほどな。それを2号の5番みたいっていうのがすごいよね、発想が。目のね、つけどころシャープだよ。長浜城行く？また登る？登る？また登る。長浜城跡があるんだよ、お城の跡が、うん、一応そこもちかちゃん家確か行ったはず。ちかちゃん家？ちかちゃんたち。あ、ね、今日はやっぱりあれだよね、あの海辺行ってランカー君が飛ぶんだよね。どうなの？あ、ダッピングバスいましたね。一番新しいやつ。川島マリンパークのダスゲームの時のやつだね。後ろで震えてるやつがいる。みかん狩り、みかん狩りなんかできるの？へえ。そうそうだよね。なんで？目の前のね、右手の山のところがみかん畑なのよ。そう、あの断崖のところが。はいはいはい。画面見えます。っていうか、その君らにしてる？左側もみかん畑だこれ。あ、本当だ。あの上見とらんと。めっちゃ近くにあった。みかん狩りできるって言ったらあそこまで登らせたらありえないだろ。普通に考えて君たち。そうです、失礼しました。むしろそれ用に用意してる。そんなに簡単じゃないんだよっていうことを教えてくれるのかな。ひどいなそれ。どんなだ。一応ね、断崖絶壁で取ったみかんはね、専用のトロッコで下ろすんだけど、その専用のトロッコがまたね、すごい傾斜のところをね、走ってくんだよね。時速5キロぐらいしか出ないけど。あれ、左学校か。左学校だったね。
コース乗りしていくっていうのはまたすごいよね。マルカ、あれマルカだっけ。マルカじゃなくてその奥だね。もう一個奥だね。あ、そうだね、もう一個奥でしたね。手前にあの駐車場があるから、そのバンが止まってるところだね。到着、到着、ドンみたいな。ドン、来た。オーモス、オーモス、オーモス。こちら、あの地下、地下たちのミカとかいろいろ。はい、到着です。さあ、ミカを買いましょう。買いましょう。よいしょ。あ、下向いてた。失礼しました。ちょっとさっき変わったね。ちょっとついたかな。よいしょ。あっちの向こうは売ってないのかね。あー、多分一緒だわな。一緒だよ、一緒だよね。左は、左は自転車だっけ。左、あー、電車来る。車来ちゃった。バイク来た。バイク来て、オッケー。バイク大丈夫。横車、横車って車全然横車じゃないんだけどね。おしいね。みかんゼリーが溶けた頃合いぐらいに凍るな。これね、ガッチガチに凍らしてあるからね。入れっぱなしだから。はい、じゃあね、逆向いていくということで、ちょっと紹介しきれなかったところ紹介していこうかな。はい、今ねちょっと目の前見にくいんですけど、マリちゃんがね雨の中カナンちゃんを探しに行って転んだ石碑が置いてあるところですね。あそこの石碑。ああ、見えたかな。もう3度ぐらい入ろうか。ああ、飯はどうでもよかった。こちら案内所ですね。中結構すごい。もう外からもうザ・ラブライブサンシャインだったらサンシャイン。ザ・オタク。案内するぜみたいな感じが出て。ルビー。ルビーちゃんだからルビータンだよね。ゲートボールやってる。混ぜてもらおうか。ゲートボールのねところをね確保されてるっていうね。あ、クロワさんいた。マジで。知り合い。見られてもね、全然俺顔思い出さないけどね。あれね、直接会ったことがないからね、どうなんだろう。なんか来たぞ。そうなんです。直接会ったことない。フォロワー、バイク同士のフォロワーみたいな感じ。みんなさようならする方じゃん。さようならじゃね。はい、じゃあ、ね、案内所行ってみたいと思います。ご視聴ありがとうございました。メインのチャンネルはこちら。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。ツイッターのフォロー、メンバー登録もよろしくお願いします。じゃあね、バイバイ。バイバイ。